時を遡ること400数十年、武将たちは己の夢と野望をかなえんと戦場を駆け巡り、熱き魂を燃やし刃を交えた戦の時代があった。そんな激しくも儚い戦国の世に、義を重んじ己のためではなく人のため、そして国のために戦った一人の武将がいた。その武将こそ軍神と恐れられた名将、上杉謙信公である。そして今、戦国時代から長き時を超え、この現世に上杉謙信公の義の心と、ふるさと越後上越を広元中に知らしめるため、越後の武将たちが再び蘇ったのである。改めてこんにちは。じゃあこんにちは。我らは越後上越、上杉をもてなす武将隊。この上杉謙信が居城である飛鳥山城と
我らがふるさとである新潟県上越市を日の本中に知らしめるための義の戦を行う武将隊でござる。あ、さて今我らがいるのがわしの城春日山城内にございまする春日山神社である。はい、こちらの方にて曖昧披露いたした演舞というものを月に数回、まあ、このコロナ禍であれば月に一度ということになりまするが、披露させていただいてございます。はい、まあ、ご登場する際にはな、この神社、そしてこの神社の並びには謙信の銅像が立っておりまして、はい、こちらを拠点にして、ご登場いただくと、まあ、様々な城の遺構などが、見ていただけるということになっております。はい、まあ、ぜひぜひ皆様方にこの越後の国上越を訪れた際には春日山城にお立ち寄りいただきたいと思っております。いつか、いつかでございまする。さようでござる。まあ、心からのおもてなし、義の心を持っていただいておりまするので、はい、よろしくお願いいたします。お願いいたします。さあ、ではこれより皆様方と心を一つ千秋万歳勝ちどきじゃと、ああ盛大に参ろうと思いまする。そして勝ちどきの後には今一曲演舞を披露したいと思いまするので、ぜひぜひ最後までご賞味いただきたい。はい、ではよろしゅうござるかのみちろ。おそれでは勝ちどきでござりまする拳をおじなれ。おお、それでは参りまするぞよ。一度勝ちどきそれ、えいえいおお、えいえいおお、えいえいおお。Thank you.
せー